あなたはご存知だろうか。頭突きからの金的。世界中で一番危険と言われる狂気の格闘技を。俺の名前はソウ、ラウェイという格闘技の選手だ。注目の若手ソウ、運命の一戦です。今から国内のスター選手カインと試合をやる。ラウェイとは1000年以上の歴史を持つミャンマー生まれの格闘技。寝技はなく立ち技がメイン。打撃なら基本的に何でもありという超過激な戦いだ。俺の生まれた村では男は子供の頃からみんなラウェイをやって育つ。ラウェイはミャンマーの国技であり文化だからね。10歳になった頃父は試合を見に連れて行ってくれた。生で見たそれはまさに生死をかけた戦い。父ちゃん、これがラウェイ？そうだ、彼らは命をかけてるんだ。そのあまりの過激さからおしっこちびれそうになったことを覚えている。でも俺はラウェイの道を志した。将来絶対トップ選手になると決心したんだ。父ちゃん、母ちゃんを楽にさせてやりたい。その理由はズバリファイトマネーが魅力的だったからだ。ミャンマー人の月収は平均で1万円ちょっと。それがラウェイのトップ選手になると、うわー、ナイスファイト。試合で数十万円のファイトマネーがもらえる。さらに KO 勝ちすればボーナスだってある。トレーニングではパンチとキックに加え頭突きも加える。異様とも思える光景だが、この多彩な攻撃がラウェイの凄まじさなのだ。そして俺はデビューから破竹の5連勝を飾り、スター選手カインとの一戦にこじつけた。さあ試合が始まりました。一見キックボクシング風に見えるが、ルールは全く違う。ラウェイはボクシングのようなグローブをつけず、バンテージだけを巻いて戦う。カインが強烈なパンチで押していく。ほぼ素で生の拳でひたすら殴り合ってるようなものだ。ちなみにグローブなしで殴られるのは鉄パイプで叩かれるのと同じ感覚。それを一試合に何十発も食らうのだから顔面は必ず血まみれになる。逆に殴る側も同じ。グローブがないのですぐに拳がぶっ壊れる。右拳が折れた。俺は1ラウンドで完全に骨折した。ただ拳が折れることは想定済み。こうなったら右手はガード専用だ。そう、もう負けてない。ローキックで応戦。そのため俺は蹴りを徹底的に鍛錬している。だが相手の頭突きが俺の顔面を何度となく打ち砕いた。おっと、また頭突きが入った。頭突きは頭蓋骨骨折も起きる超危険な打撃だ。その後もカインはパンチで距離を詰め頭突きを仕掛けてきた。うれもう尾骨も骨折し、俺は呼吸困難になった。ここで最悪の技を食らっちまう。今度はカインの金的だ。そう、ラウェイは急所への攻撃もあり、こんな格闘技はそうそうないだろう。金的をもろに受けた俺はその場で気絶した。その時タイム。おあっと、ここでタイムです。立ち上がれるか。ここで俺のセコンドがタイムを要求。そう、ラウェイでは試合中に2分間のタイムが認められている。おっと、タイム残り10秒でソウが立ち上がった。おタイムはダウン中にも使えるため、たとえ失神しても復活と逆転があるのだ。タイム中に奇跡的に俺は意識を回復した。そしてうれソウが反撃。後頭部を殴る殴る殴る。接近する相手を捉え後頭部に左パンチを連打し反撃に出た。後頭部や脊髄、腰椎といった危険な箇所への攻撃も許されるため形勢逆転も起こりうる。壮絶な死闘だ。両者の意地、ルールはほぼ何でもあり、まるでこの試合の喧嘩だ。しかしそんなラウェイにも禁じ手がある。ノーノーノー。あとこれはいけない。ソウが噛みついた。目つぶしと噛みつき、唾吐きは反則に当たる。だが偶然を主張し反則負けを逃れることも多い。しかし次の瞬間、うるっ、カインの頭突きだ。頭突きが俺の鼻にめり込んだ。途端に目の前は真っ暗になり、俺はリングの真ん中でぶっ倒れ。ソウがダウン。ちょっと立てそうにない。カウントは20秒だが俺は立ち上がることができず KO 負けを喫した。そこから俺の意識は戻らなかった。家族に見守られ回復を待ったが、2日後呼吸を停止した。脳への損傷が大きすぎたんだ。出血や骨折は当たり前。試合を終えると顔面が腫れ上がって誰が誰だか分からない。生きるか死ぬか、ラウェイとは命がけの喧嘩そのものなんだ。